皆さんこんにちは、オセロだよ。今回はウェスク市にて開発設計された PS2 の薄型をさらにコンパクトになった PS2 ウルトラスリムを作っていくよ。 PS2 ウルトラスリムのリンク先については概要欄で紹介するのでぜひ見てね。こちらの機体は DVD レスのため FMCB と OPL を組み合わせてゲームをプレイする必要があるんだ。 FMCB と OPL については参考になる動画やブログを概要欄でまとめておくのでチェックしてね。今回のカスタマイズで主に必要となるものを紹介するよ。 PS2 本体、 3D プリンタで印刷した外装、 SD カードアダプタ、マイクロ SD、 スライドスイッチ、 FMCB、 動作確認用で MX4SIO。 これ以外に抵抗やワイヤーなど細かい部品が必要になるよ。 PS2 の動作チェックをしてから実際にカスタマイズしていこうか。 PS2 本体に FMCB と MX4SIO を挿して無事に動作できるか確認するよ。ご覧いただいている通り問題なく動作できているね。こちらの本体を使ってカスタマイズを続けていくよ。今回のカスタマイズでは PS2 本体は79000番を使う必要があるよ。その他の型番ではこのカスタマイズができないので注意してね。それでは画面のように分解をしていこう。基板にアクセスできたら DVD ドライブは使用しないので取り除こう。続けてファン、シールド板のネジを外し外装から基板を外していくよ。そして電池切れしているボタン電池も取り除いておこう。基板が汚れていたらこの時点で清掃しておいてね。これから基板の加工を始めていくよ。USB ポートが2個あるんだけど新しい外装に収めるために基板を切断してコンパクトにしていくよ。基板の裏側にコンデンサがあるので先に取り外しておこう。続けて基板をカットするための目印をしていくよ。目印に合わせ実際に基板を切断していくよ。USB の足を切るのが大変だったのでハンダを流し込んで取り除いたよ。基板を切断し終えた箇所については針が立って鋭利になっているのでヤスリ掛けして整えておこう。基板の切断を終えたら電源ラインのハンダ加工をしていくよ。 2P のコントローラーポートとレギュレーターの足にワイヤーを使ってジャンパーさせるよ。 2P のコントローラーポートは下から3番目の箇所にハンダしていくよ。レギュレーターは一番下側の足にハンダしてくよ。基板にハンダする際はあらかじめ盛りハンダをした上でワイヤーをハンダ付けしようね。ハンダ付けし終えるとこのような形になるよ。基板を表側にして DVD 開閉スイッチを電源スイッチに改造していくよ。スイッチは基板から来ているパターンに接続されているので基板のパターンを鋭利な刃物などを使って切断させる必要があるよ。テスターを使って切断できているかを確認しながら作業してね。パターンを切ることができたらワイヤーを使って各場所にジャンパーさせていくよ。スイッチの下側からワイヤーをハンダ付けしていくよ。画面のように盛りハンダを行い
ワイヤーをハンダ付けしてね。ワイヤーの着地点については画面の箇所になるよ。こちらも盛りハンダした上でワイヤーをハンダ付けしよう。続けてスイッチの逆側もジャンパーさせていくよ。こちらの着地点はグランド部分ならどこでも大丈夫。私は空いているパッドと接続させたよ。ワイヤーのハンダ付けを終えたら電源スイッチが作動するか動作確認することをお勧めするよ。電源が入り映像が映れば OK だ。マイクロ SD カードからゲームが起動できるようにカスタマイズしていくよ。SD カードアダプターを使っていくんだけれど、このままでは外装に組み付けることができないんだ。素の状態で組み付けてみるとご覧の通りはみ出てしまうんだ。そのため余分な出代についてはカットする必要があるよ。位置合わせの仕方についてはこの動画を参考にしてみてね。SD カードアダプターは薄い樹脂でできているので工作用のハサミで加工することができるよ。ハサミで加工し終えたら外装に組み付けられるか確認してね。指で SD カードアダプターを押さえた状態でマイクロ SD カードが挿入できるかも確認しておこう。マイクロ SD カードのはみ出し量はこんな感じになるよ。加工した SD カードアダプターに配線をしていくよ。配線する内容については画面の画像を参考に実施してね。この時点ではスライドスイッチへのハンダ付けは行わないので注意してね。画像を参考に配線できていれば OK だ。これを PS2 の基板へハンダ付けしていくよ。PS2 の基板へハンダ付けする前に先ほど準備した SD カードアダプターの固定を行うよ。SD カードアダプターを外装へ組み付けた後、本来であれば 3D プリンタで印刷した部品で固定をするのだけど、私の場合は別の方法で固定をしていくよ。SD カードアダプターの表面にホットボンドを垂らし、その上に PS2 の基板を置いて固定していくよ。このやり方の方が PS2 の基板へのハンダ付けが容易になるのでおすすめだよ。ホットボンドが固まらない間に PS2 基板を外装へ組み付け、ホットボンドのあたりを指で押さえつけて固定させよう。ホットボンドが完全に冷めきるのを待つ間にボタン電池、シールド板、ファンを基板へ組み付けていくよ。ファンはネジ締めまで行ってね。これらを組み付けている間にホットボンドが冷え固まっているので基板を外装から外してあげるとご覧の通り SD カードアダプターがしっかりと PS2 の基板に固定されているよ。この状態でワイヤーをハンダ付けしていくよ。配線する先は 2P コントローラー側になるよ。詳しいことはこの次で説明するね。SD カードアダプターの配線を 2P のメモリーカード部分にハンダ付けしていくよ。配線箇所については画像を参考に実施してね。ここでもスライドスイッチへのハンダ付けは行わないので注意してね。基板へあらかじめ盛りハンダしておくと作業しやすいよ。今回はマイクロ SD カードの読み取りがわかるように
アクセスランプを追加していくよ。 LED や抵抗については適当なものを選定してね。なくても支障はないのだけれど、あると便利なので追加することをおすすめするよ。配線箇所については画像を参考にしてね。ハンダ付けができると仕上がりはこんな感じ。基板への加工が終えたので、これらを外装に組み込んでいくよ。スライドスイッチのワイヤーを外装の内側から外側へと出してね。今回は茶色のワイヤーがスライドスイッチ用だよ。続けて SD カードのアクセスランプを基板の表側に来るように削してね。この状態で基板を外装へ組み込んでいくよ。ネジ固定していないのでパカパカ動いても問題ないよ。ここでようやくスライドスイッチにワイヤーをハンダ付けしていくよ。今回は画面から見てスライドスイッチの右側2箇所にハンダ付けしたよ。スライドスイッチを右側にすれば SD カードの読み取りがオン状態、スライドスイッチを左側にすれば SD カードの読み取りがオフ状態になるよ。ハンダ付けができたらスライドスイッチを外装へ固定しよう。これでスライドスイッチは OK だ。次に SD カードのアクセスランプを準備していくよ。 LED の足はこのように加工して USB ポートの上に配置していくよ。今回は透明の外装なのでどこでもいいのだけれど、色付きの外装の場合は USB ポートの隙間から LED が見えるのでこの位置を選んだよ。 LED の足がシールド板とショートしないようにカプトンテープで絶縁させるよ。 LED はホットボンドで固定させ、こんなような状態になるよ。 LED の足の長い方に適当な抵抗をかませ 3V のワイヤーをハンダ付けしていくよ。今回で言うと赤色のワイヤーだね。青色についてはそのまま LED の足にハンダ付けして OK だ。これで全てのカスタマイズを終えたので、心配な人は動作チェックしておこう。いよいよ仕上げだ。表面の外装と電源ボタンの部品、 PS2 薄型から取ってきたロゴ。この外装は PS2 標準型のロゴを採用していて、薄型のロゴは合わないのだけれど、ホットボンドで無理やり外装へ固定させるよ。基板を固定するネジは1本だけで OK だったよ。そして外装固定用のネジ4本が必要になるよ。ネジについては PS2 薄型を分解した時のものを再利用しているよ。 PS2 のロゴをホットボンド使って外装へ固定させるよ。くるくる回転させることはできなくなるけど、ないよりはマシだからね。ロゴがあるだけで雰囲気出るので大事な部品だね。ちょっと傾いた仕上がりになっちゃったかな。次に基板を外装に固定させるよ。固定させる箇所は1箇所で OK だ。ファンの下にもネジ固定する箇所があるけど、メンテナンス性を考えるとネジ締めは不要かな。表面の外装に電源ボタンを組み込んでいくよ。 3D パーツに切り欠きがあるので外装と位置合わせして組み込んでね。電源ボタンはコチコチするようなボタンからソフトな押し心地になったよ。表面外装の位置合わせができたら裏返しにして4本のネジで固定させていこう。これで完成だ。お疲れ様でした。仕上がりの外観についてチェックしていくよ。正面 PS2 のロゴがあって雰囲気が出ていいね。 USB ポートが1個になっちゃったけど困ることはないかも。左側面特に何もないね。背面標準のポートが残っているね。右側面マイクロ SD カードのオンオフのスライドスイッチとマイクロ SD カードを挿入できるポートがあるね。天板カスタマイズした LED が見えるね。底板各種ワイヤーが見えているね。見栄えにこだわる場合は綺麗な配作を考える必要があるかもしれないね。クリアシェルならではの味なので私は気に入っています。それでは
動作チェックしていこうか。必要なケーブル類の準備ができたよ。電源ボタンについては外装の丸ボタンになっているので、これを押せば電源がオンになるよ。長押しすることでオフにもできるので、電源のオンオフするときはこのスイッチを使おう。無事に PS2 の電源が入って画面も映ったので動作は問題なさそうだね。 MX4SIO を内蔵させたのでしっかり動作するかチェックしていくよ。マイクロ SD カードの読み込みが正常にできていれば LED が点滅するよ。ゲームリストが出てきて LED も点滅しているので無事に動作しているようだね。いかがだったかな。今回のカスタマイズは配線する箇所が多く大変かもしれないけど、画像を参考に実施してもらえれば問題なくできると思うよ。見た目がかなりコンパクトで可愛い機体だから私はとても気に入っているよ。少しでもこのカスタマイズに興味が出たらぜひチャレンジしてみてほしいな。この動画が面白かった、参考になったと思ったらグッドボタン、チャンネル登録をしてね。リアクションがある、反響があることは本当に嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。